6が入りました。6入りました。見ていきましょう。ブラハさんの方はこんな風になっております。そしてセブンさんの方はこんな風になっております。そして僕の方はこんな風になっておりまして、お邪魔猫はこんな風になっております。ボマーです。お胸ご注意ください。そして、クエストの方ではこちら金オーガー1頭レベル5ということで、皆さんよろしくお願いします。モンハン。縛りレベルは9です。ゼロが遅れてる方がいますね。おっと、開幕早々パンダのど前にラージャザーバッ。ファンゴさん許して。さあ、いきなりチャージ来るか。さあ、大きいファンデルが我々を襲っていくっていうか、俺しかいないけどセブンさんがここで入ってきました。素晴らしいスタン、まだハイハイってセブンさん。ちょっと待って、一緒に頭取っていこう、一緒に頭取っていこう。あなたの2人ならできる、1回できる。開幕サーバーがアップ。サイドタックルがめちゃめちゃ痛い。これは下手に攻撃はできませんねという感じで、やばい、巻き込めた。さあ、置き攻め来るか、もう一回来る、来るか。ちょっとブラハさんの方でした、来るか。うお、目の前スタミナなかったのがちょっと怖かったですが、なんとか一命を取り留めてパンダ逃げ切ることに成功いたしました。さあ、回復フォーム入れていきましょう。コミさんありがとうございます。そうですね、仲間を、名前を忘れての激おこモード。さあ、ここでチャージが入っていった。これはすぐにでかいのが赤作るか。とりあえずスタンプ一撃、バックした状態からドッカン来るか。ドッカンではなくホーコリングが入っていきます。さあ、ファンの方に向かってくるな。こーっと、この絶望的な状況でちゃんと笛を吹いてくださる、お素晴らしいです。さあ、ドッカー入りまして、パンダいつも通り前回突き違ったそのレベル、なんでもないなんでもない、何のことかわからないあ、はいあ、はい。さあ、ブラハさんダメージを食らってしまって相当やばいことになっておりますが、大丈夫でしょうか。回復もなんとか間に合っております。誓った、何、なんでもないです。契約解除やめて大丈夫、監督、次は打てる、次は俺打てる、マジで本当打てますから、打てますから打たせてください、はい、熱意は満点だからいや、なんかこう残念症的な感じになってますけど、大丈夫、打てます、僕打てますああ打てる前に打たれるところだった。さあ、ブラハさんの方に戻ってきまして、セブンさんの方にフェイントが入りました。あまだま1個契約前が解約待ってなし、やばいやばい、ちょっと待って、大丈夫、今の1個ぐらいだったらまだ許せる。さあ、ブラハさんの方に向かってセカンドタックル、ライジングタックル2回目、ブラハさんやばい。さあ、ど根性が発動したか、相当ピンチな状態でございますが、パンダ振り回していった。さあ、とりあえず横っ腹に刺激、そして竜巻旋風脚、やつの打陣もかなりでかくなっておりますが、おっと、竜巻とともになんかいろいろなものが、はい、吐き出されております。さあ、セブンさんどうもです、それで OK、 完璧の OK です、大丈夫、全然 OK、 今助けていただいた、むしろ回転するべきではなかったところに回転してしまったパンダで、おっと、まさかここでブラハさんが一撃パターンと叩かれて旅立ってしまった。パンダも相当ピンチ。さあ、 HP が減っております。向かってくるのはセブンスの方、足踏み2回か、竜巻旋風脚2回目も来るぞ。さあ、一撃で持っていく、コミさんかありがとうございます。さあ、爆発とともに2回目、うわーい、ファンゴさんやめて、おっと、まさかここで皆さん今の見えましたでしょうか、地面の爆発とともにセブンさんが旅立ってしまいましたが、大丈夫です、モンハンが2アウトからがモンハン、2アウトからがモンハンでございます。さあ、仕切り直しまして、パンダ目の前から入っていく、竜巻旋風脚を回転で避けたけど、今のタイミング完璧にずれた。そしてブタさん2人が倒れている、ブタさんいいところにひるんでいく、陣容がの頭もらいましょう、縦さんでやばい、サイドタックルですが猫が多すぎていただいて、パンダまだ1秒取り留めている、戻った状態からさらに投資が来るか、ボンゴが目の前からすり抜けていきました。新内登場、来たか、ついにセバスさんがここに、はいね、お邪魔猫が参戦いたします。さあ、戻った状態から正面からの突進、竜巻がない状態か、パンダ向き直した、そして2回目の突進が目の前からすり抜けていく、パンダサイドからバンド1、そしてここから足踏み1回からの、はい、尻尾もついてきますが、縦差はない状態で豚さんが死んでった。さあ、後ろから参ってきますが、猫がおっと中に潜り込んでいく様子を見ております。サイドからタックルか、これはバックステップからのチャージング入るんでしょうか。
さあチャージングが入っていく。爆発するのも時間の問題かもしれませんが、とりあえず1スタンプだけ。おーい引っ込んでしまったことによって当たりません。さあぐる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 んと、あー死んじゃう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 、やめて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 やばいやばいやばい、打率がやばい、打率がやばい、監督最後のワンチャン、見事な滑りですねやばいやばい、すいませんすいませんああちょっとすいません、あー危ないよさあ爆発が入ってっていい感じで入ってった。ラストシャワー、根性さあやばいやばいやばい、根性入って、こっち来るよこっち来るよ、逃げるよ、おお、なんとか第1ラウンド、はい、切り抜けることに成功いたしました。パンダ打率下がりまくってる、大丈夫か俺ホーミング爆弾怖すぎ、バロスリーチ来た。さあここで鉄板も外されてパンダ死亡一歩前。さあ調合の方まだ使えるよね、調合大丈夫だよね、俺調合まだ大丈夫だね、レベル9だからまだ調合大丈夫。さあおっとクロスファンネルが入る中、パンダなんとか前線に戻ってきた。ツーアウトからモンハン、セブンさんの方に向かっていった。セブンさんこれ避けていく、中に切り込んでいきますが止まっている状態から、パンダ正面からなんとか頭に1回かわてることに成功したパンダ。さあここで2回目マシブミ、そして2回目来るか、大丈夫だった。さあ紙一重ですが、なんとか生き残ったパンダ、フィンファンネル、おっとここでまさかのファンネル当てた、うおおおおおおごめんごめん、叫んだ、リアルで叫んだ怖いよ宝玉のおかげでなんとか一命を取り留めたパンダ。後ろからもう一回戻りまして、様子を見ているジンオがちゃんとタイミングを見計らっておりまする。死んだ、ごめんごめん、おお3回目ない生きててよかった、なんとか生きている、なんとか生きている。さあ防御力ダイも入っていきます。さあこのターン止まってる状態からスタンプ一撃入れてって、おっと申し訳ない、セブンさんを吹き飛ばしてしまった。さあパウエーウォーミングからパンダを狙いましてブラハさんに向かって一直線、ブラハさんなんとかこれを回転だけでよくできました。さあバックからの尻尾ピッタンが入りまして、ツイガンドブリッドはありません。さあ振り向きざま一撃攻撃入ってたパンダ、2回目のジャスト回避からここから足踏みが続いていく一気。さあスタミナがない、さあここで攻撃食らいましたが3回目置き攻め、まだ大丈夫、なんとか奥へ上がるタイミングをずらしてなんとか生き残ることに成功いたしました。まあここでバックステップ見てくるのはパンダの方か、オキファンネルが入っていきます。さあオキファンネル戻りまして、パンダの方に再度ここで回転していった。2回目入りましてブラハさんが右、後ろにセブンさん切り込んでいく、まあ、前のパンダ正面から戻りまして、ここで足踏み1回、さあバックステップからの足踏み2回、さあ JK から入って中に潜り込めなかったパンダ、攻撃食らいましてここからの竜巻、おおおおブラハさんナイス。さあここにでダウンを取った、ならば頭の方行きたいけどパンダちょっと遠い。さあセブンさんが切り込んだ、頭の方にスタンを取るのも時間の問題かもしれない、起き上がっていきます。さあここでファンネル1、そして続きが2回で足踏みが3回目、4回目の続きが入りますがこれを避けていく、そして5回目はブラハさんではなくセブンさんで向かってきましたが、セブンさんこれをなんとか避けていきます。さあ戻りましてパンダの方に続き1、セブンさんの方に来るか、パンダの方に2人入っていった。1回目2回目中に潜り込むパンダ、そしてここで止まっていく状態からのまさかのドヤ顔が、さあブラハさんが右止まえ 方向で止められてしまいましたが、セブンさんの向かい直しましてドッスンが入ってきた、思ったよりもレンジが長い。さあここでヤツが竜巻旋風脚をかまし押してきた、頭に一撃当てられるか、パンダここにかかっている、だけど頭ではない。さあここでやばい、おっとギリギリセーフ。さあまだまだ生き残っておりますがブラハさんの向き直しまして、さあセブンさんの方に向かっていった、ドッスンが入っていく、同じファイティング同じタイミングでもう一回いけるか。さあ竜巻旋風脚が続きまして落ちてきた頭、ワンツースリー、今です、ダメか、頭の方に当たらず。さあパンダの方に当たり1、さあここで尻尾の方にありますが追撃はまだありません、大丈夫です、まだ何とか生きている。さあジャンプ入っていった、そして1回ひるんでるパンダの方に向き直し、さあここでゼラーさんの方に向き直しました。
セバスさん潜っている様子を見ております。さあサイドバンドからの位置、ここで同じ攻撃が来るか、竜巻来るか、これは竜巻は入りません。はい、止まりました。サイドから突進が続いていきます。さあ続き田中に、さあここでもう一回同じパターン来るか、そこで竜巻が来ません。止まってる状態からもう一回再びブラーさんを、はい、ファンデキファンネルが入ってきます。さあセバスさん後ろの状態から、ここでヤツの頭が大きく跳ね上がりダメージを与えていきますが、ブラーさんを向かって突進、ブラーさん巻き込まれた、 HP 残り 20% チャージが入ってきますが、まだスタンはされておりません。なんとか1名を取り留めた模様。そして正面からの2回溜め込んでからの3回目、ハンダとりあえずワンツー入れた、オーバーランバッター入りますが、1回落ちてきたところにワン入っていくか、シューブさんゴー、セブンさんゴー。さあここでもう1回頭がひるんだ、このまま一気にコートラン押し込んでいきたいところ。さあ、危ねえ目の前からすり抜け、めっちゃ見てる奥を猫がおる、怖い怖い怖いさあ突っ込んでいくよ。突っ込んでいったのはセバスさんの方、まさかセバスさんが旅立ってしまった起き上がった瞬間に、あいつね、そうですね、陣容外に狙われてしまいまして、だけどまだどんぐりがあります。さあ止まってる状態からセブンさんを向きましたが、サイドバンドがここで竜巻旋風脚、セブンさんの方は何度もまだ生き残っております。さあ頭の方に2回切り込んでいい感じ、パンダもここで取りたい、だけど頭の方はずれてしまってセブンさんだけ吹っ飛ばしてしまった、申し訳ない。さあ戻った状態からパンダの方を 見直しておりまして、陣容がサイドタックル1、おっとまさかのところで当たってしまった、スタンチ来るか、大丈夫です、まだ何とかなっている。さあセブンさんの方に戻りまして、ブラーさんの目の前で止まりました。パンダと1回ここで回復を入れてきますが、これは狙われている、狙われている、狙われている、狙われていたー、はあ申し訳ない、申し訳ない、阪神関係ないやろ俺初心者だから分かんないのに、ハンマー役になってる、うるさいよどんまい、ありがとうございます。3つ目が一番悪いですな。そうです。俺です。俺がやらかしてしまった。次のペッパさんは何人目だか知らない。はい。ということで、皆さん、お二人方に多大な拍手をお願いします。ブラハさん&セブンさん、ナイスファイト、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。セバさん、今のいかがだったでしょうか。いや、せっかくな。はい。オーダージー2回分食べたんだぜ、ゲージ。おお、2回分も、うん、そしてどうしたんですか。いや、お前が先に死んだごめんほんとごめん次回もっと頑張るよ初見マロット、ありがとうございます。はい、というわけでこんな感じでまったりとモンハンやってます、ペッパンノと申します。よろしければコミュニティに入ってください。皆さんが入ってくださるおかげでパンダは今日も元気に死にまくっておりまする。はーい。